お昼休みはウキウキウォッチング、あちこちそっちどっちいいとも。お昼休みはウキウキウォッチング、あちこちそっちどっちいいとも。How do you do? ご機嫌いかが？ご機嫌斜めはまっすぐに。How do you do? 頭に詰まった昨日までのガラクタを処分処分スッキリウキウキウォッチン。楽しませすぎたらごめんなさい。時間通りに噛むように笑っていいともウキウキウォッチン。今日がダメでもいいともろ。きっと明日はいいともろ、いいとも、いいとも、いいともろ。How do you feel? 電話ボックスが突然鳴り出す。ハロー、ハロー。How do you feel? お手軽ライフ。忘れていたこの感じ。多分多分好き。ウキウキウォッチン。冷たくされてもありがとう。冷たくしたら I'm so sorry. 笑っていいともウキウキウォッチン。今日がダメでもいいともろ。きっと明日はいいともろ。いいとも、いいとも、いいともろ。今日がダメでもいいともろ。きっと明日はいいともろ。いいとも、いいとも、いいともろ。はい、今夜もね、笑っていいとものオープニング曲でした。いいね、この歌ね。本当、人生の応援歌っていうか、いいね、この歌。じゃあ、今日もね、YouTube でライブ配信しましょう。なんとかよかったね。なんとか0時前でよかった。する0時前。この生存確認2023年4月6日木曜日。まだ6日か。早いね、ほんとね。早いな、ほんと。時間経つの早いよ。生きてれば早いの、経つの早いよ、ほんとね。あっちもだよな。低いかな。低いか、先でしょ、なんか。そういうこと出てねえな。ローカルでログしてくる。笑ってよ、君のために。
笑ってよ、僕のために。僕たちは小さな船に、悲しみという荷物を積んで、時の流れを下ってゆく船人たちのようだね。君のその小さな手には、持ちきれないほどの悲しみを、せめて笑顔が救うのなら、僕はピエロになれるよ。笑ってよ、君のために。笑ってよ、僕のために。きっと誰もが同じ川のほとりを歩いている。僕らは別々の山をそれぞれの高さ目指して息もつかずに登ってゆく山人たちのようだね。君のその小さな腕に支えきれないほどの悲しみをせめて笑顔が救うのなら僕はピエロになろう。笑ってよ、君のために。笑ってよ、僕のために。いつか本当に笑いながら話せる日が来るから。笑ってよ、君のために。笑ってよ、僕のために。笑ってよ、君のために。笑ってよ、僕のために。はい、こんばんは、今夜はね。さだまさしさんのね、道化師のソネットを歌いました。2023年4月の6日、木曜日の生存確認です。今夜もね、いつものようにさりげなく、生存確認の一環としてこんな風に動画アップしてください。こんばんはね。ゆはさんこんばんは。たけしさんこんばんはね。ピンクさんどうもね。はじめの歌と締めの歌いらないとこなくていいよ。うん。じゃあ次これいこうか。今日は、2曲目はこれ。おなじみトキコさんのアンビシャスでも行こうか。じゃあ仕事です。いつもの仕事よ。うん、仕事です。うん、いつも通りね、香ばしいことよ。例えて言えばロングトレイン、風切り裂いて走るように、未来に向かってまっしぐら。突き進めば望みは叶う、立ち止まらない、振り返らない、やるべきことをやるだけさ。会いたくて、会いたくて、たまらないから旅に出た。会いたい人は君だけど、君なんだけど、それだけじゃない。知らない街で出会いたい本当の自分と、I get a true love, be ambitious. 我が友よ、冒険者よ、be ambitious. 旅立つ人よ、勇者であれ、be ambitious.例えて言えばロングトライン、夜を貫き走るように、日陰に向かってまっしぐら。突き進めば、奇跡も起きる、立ち止まらない、振り返らない、やるべきことをやるだけさ。抱きたくて、抱きたくて、たまらないから旅に出た。抱きたい人は君だけど、君なんだけど、それだけじゃない。両手を広げ、抱きしめたい輝く夜明けを。I get a true love, be ambitious. 我が友よ、冒険者よ、be ambitious. 旅立つ人に栄光あれ、be ambitious. be ambitious. 我が友よ、冒険者よ、be ambitious. 旅立つ人よ、勇者であれ。I get a true love, be ambitious. 我が友よ、冒険者よ、be ambitious. 旅立つ人に栄光あれ、be ambitious.今日はね、9時過ぎだったかな。カズマさん、どうもこんばんは。ありがとうね、カズマさん、ありがとう。カズマさん、こんばんは。今日早くてよかったね。はいね、なんだか0時前。じゃあもう歌はこの辺にしてもう遅いから。じゃあ、今日のお夜食ね。こんばんは、どうもね。今日のお夜食いいかな。あ、中部くん。今日はね、次に行こうか、生揚げ。行こうか。鏡屋の生揚げを炒めてきます。今日2つ。今日2つ焼いてくる。2つ。生姜焼きに行ってくるかな。ね。うん。
相模の生揚げね、こちらね。うまいんだこれ、ほんと。うん。お願いします。じゃあちょっと焼いてくるね。相模揚げです。生姜炒め、生姜、生姜ね、こんがりと炒めてくる、生揚げ。ごめんなさい、リュウハさん、こんばんは。うん、どうも、ごめんなさいね、大丈夫、ありがとうね。あ、どうも、コタさん、どうも、今日は生揚げよ。大丈夫よ、うん、ありがとうね、カズマさんね。今日は生揚げ、相模屋の生揚げをソテーしてくる、炒めてくるね。
今日はサラミの生揚げ、生姜炒め、生姜炒めね。今日はサラミの生揚げ、でもね、サラミの生揚げの生姜炒め。どうもね、あ、で、仕上げにね、青ネギかけようか。青ネギ、揚げつかしようでね、青ネギパラパラって全部入れた。50g 全部。塩炒めにして、さらに持ってくる長ネギね、青ネギ。これでいただきます。こんばんは。生揚げね。生揚げうまい。豆腐じゃない、生揚げ。生揚げの食感がうまいの、生揚げ。うん。これ安く50円だったから買ってきた。食感がうまいね、相模屋のこれね。この間これ前に今日買っといたやつね。今日はこれで一杯飲もうか。山田さんどうも。相模屋の生揚げで一杯、ね、塩炒めね、生姜と一緒にね炒めて、上にネギね。これで一杯飲もうか。今日の飲み物持ってる。今日の飲み物。今日は生揚げでいっぱい。酎ハイ飲もう。酎ハイ。いつものグラスに。炭酸ね、炭酸に焼酎、酎ハイ、酎ハイ飲もうか。じゃあ酎ハイで、じゃあ酎ハイいきます。いつもの安いやつ130いくらか。でまあ140、これね半分ぐらい2回に分けるから、80ぐらい、こんぐらいか、10ぐらいまで。こんなもんでいいやね。酎ハイです。これやめないと、ちょっと高くなっちゃうからね、またね、うん。安い、こっちの方が安いからさ、これも炭酸半分ぐらいいるよね、半分。10ぐらいまでか。2回に分けて。これ炭酸50円なんだもんね、こっちの方が。もうちょいか。じゃあ、酎ハイです。どうも。食事は生活、いくらって計算してないな。でも多分、2、3万だと思う。3万ぐらいかな。多分、そんなもんだな。乾杯。何それ、うん、ます。どういう意味それ。本当にクソ銭ってどういう意味それ。でも意味わかんないや。再生か、再生なんかしないで、再生泥棒してるわけねえじゃん、うん、ないじゃん。ISDN じゃないよ、これ。ADS でもないし、これ、回線はね、ソフトバンクエアーです。うん。泉さん、どうもね。無視しない、大丈夫よ。こんばんは、泉さん、どうもね、こんばんは。だから、値上げしたんだもん、ホッピー。なんだったって。これ50円だからさ、この炭酸。500入って。こっちの方が安いんで。うん。たまには今度の、うん。値上げしたんもん、ホッピーも。あれ、驚いちゃったよ、ほんと。しょうがないね。
値上げにはかなわないよな。風俗さんでもね、元気よ。ないよね、休みだって休みだってやっちゃうよね、まあ、今日は安いよ。これで、こういうところで200円以内だもん、これ。この表、中ところで200円以内。無視してない、大丈夫よ。無視してないからね。みんなの名前で、最後食べよう、最後に食べたくなるの無理だ。たけしさんどうもね、ほう、しょ、しゅ、酎ハイです。いつもの焼酎ね、炭酸でね、割って、2杯分に。どうも、ティラさんどうもね。奥さん、こんばんは。生揚げ、相模屋の生揚げです。ね、塩炒め。長ネギかけて。食感がいい感じなんですね、相模屋の。電車通勤余計線乗ってますけどね。まいよ。相模屋の食感がうまいんだよな、これ食感がね。免許あるよ。運転免許はあったよ。文章免許です。バーベキューか、どうだよ。そうなんだ、ハンバーグか。中野って貧乏くさいよね、なんか中野ってね。両方好きよ。豆腐って生揚げよ、生揚げだからこれ。外に、生揚げなら外にこれ、衣がついてるからね。どうしよう。二つだから。この間、びっくりでさ、コロナ前で、一回88円だったからさ、二つ買っても安いしないんだもんな。でも2個だから2個だよ、今日の相模屋。結構ボリュームある。まあ、やっぱうめえな。相模屋の本当これうまいよな、あれ。食感が本当うめえんだ、これな。他はないもんな、これな。
でだ、ほんとほんと。ほんとうまい、ここの相模屋の生揚げ。まずまずは相模屋売ってないからね。だから、休みの日にビッグエとかで買ってきて。これはよく通りがかりに、そう、駅前の公園とかで眠りますよ。電車乗ってるとさ、あれ、町屋西条の前、桜あるよね、桜がね、桜並木、あれ見たりね。もう東北の方かな、桜はね、東北メインはね。東北。もうおしまい。ダメだ、ダメだ。日本目行こうか、残り半分。これ130円台だもんな、これ安くていい、これ、ほんと、この商品。これは、ワイズマートは安い、これ。これで130いくらだから、200入ってね。10分買ったとしても1300いくらだから。結構、それほどバカなくないしね。田中さん、これはビッグエで50円ぐらいだった。酎ハイです。はい、乾杯。ホッピー、ほんとか、10円じゃがね、以前はさ、値上げ前さ、ビッグエでさ、ホッピー108円だったの、108円。5円ぐらいしないのに、なんであんな10円以上あげるんだろうな、値上げするんだったらな。後ろから来た。あ、切断された？ごめんなさい。回線速度弱いんだ。ごめんなさいね。テスト、どういくかな？打てた？もう一応、もううんって入れちゃう。もう動くのチャット生きてるね。ごめんなさいね、回線不安定で。はい、乾杯。朝4時ぐらいかな、4時半ぐらい。止まってます、ごめんなさい。ヤミさんどうも。タクシさんどうもね。回線が不安でごめんなさいね。ソフトバンクエアが調子悪いみたいでしょ、なんか。なんだろう、そんな早くもないんだよ、なんかね、わかんない。ローカルで録画してからね。マラさんこんばんは。今日は生揚げ。相模屋の生揚げです、相模屋。マーゲを塩炒めしたやつ。これ長ネギね。生姜炒めね、生姜。生姜炒め、一緒に炒めた、生姜。生姜と生揚げ炒めて、皿に盛って上に長ネギかけて。炒めた長ネギとこのネギもうまいね、これね。なんていうか、ごめんなさい。ローカルでアップするからなのでね。ユハさんごめんなさい。回線が悪くてごめんなさいね。なんだろうね。わかんない、これ。でもパソコン見るとね、あれ、強いになってんだよ、強いに。回線も強い、強い。なんだろうね。強いになってんだけどね。どうもね。映らないか、ごめんなさい。光より安いからな。ここ行けないから光だとね、6000円超えちゃうんだよね。
弾けばいいんだろうけどね、光で安いのはさ、マージョンタイプなんだよな、ね、分けるからね。1級で弾くとさ、そうなんだよね。よく3000円とか、ね、3000円前後のやつ。あれは1級には関係ないからな、それで。難しいなと思ってな。今日 YMAX が一番いいね、YMAX。よかったわ。ほんと最高 YMAX でやるからね、YMAX。今のところ僕も YMAX 最強だと思う。何やかんや言って。値段も4000円台ぐらいで大体。YMAX 持ち歩けるし。僕の中ではそう、YMAX 最高。見えないですか？ごめんなさい。うん。見えないか。なんでだろうな、これ。強いになってんだけどね。どうしてかわかんないね。うん、なってんだけどな、うん。本当だ、ピンクさんもぐるぐる回ってる。ごめんね。うん、今日は生揚げ炒め、塩炒め、正月炒めて、ね、長ネギ乗っけて、うん、ね、は、はい。ごめんね、回線が悪くて。ないよ、回線はね、うん。だからローカルでもアップするからな、ローカルで。ごめんなさいね。まだ明日、ヨガが来て死ぬようだからね。なんでね。今日は、木曜深夜だから、今夜あれ、おじいはじだ。うん。メガネの男の子二人組のやつ。皆さんは、おじいはじのどちらが好きですか？うん。僕はね、やはりさんの方が好きかな。うん、やはりさんの方。痩せてる方ね、あっちの方が可愛いね、あっちの方。うん、おじやはりの僕はやはりさんの方がタイプ。どっちかっていうとね、まあ別に同世代じゃないけど。おじさんよりやはりさんがいいな、僕はな。うん、あの子が可愛い。うん、同性愛じゃないけどね、僕はね。どっちかって言ったらそうよ。うん。どっちの、お前たち突っ込みたいかって言ったら、矢作さんがいい、僕。うん。お前だって言ってもね、男の子だからさ、ね。お尻だけどさ、突っ込むのはさ。回線悪くてごめんなさい、回線。なんでだろう、ほんとね。今日そんな早くもないのにな、なんで、うん、まあ、難しいね。ソフトバンクエアーか。でも、たけしさんでもね、うん、耳がかっちゃって読めて、読めた。ソフトバンクエアーは光回線よりも安いから僕やってんだよね、そんだけの話。光線よりかは安い、そんだけ。一級だと光も高いからね、6000円超えちゃうからね。一級は、ごめんなさいね。くるくる回ってる。ごめんなさい、こんな。ごめんなさい。今度からワイマックスやろうかな、ワイマックスで。ワイマックスでね。今度ワイマックスで。どうしよう、今度からワイマックスでやろう、配信ね。ハッシュタグ。ワイマックスでやって、別に隣のパソコンはソフトバンクエアで。そうしようかな。うん、
マークと持ち歩いていても、野球はこの持ち歩いて、ずっとね。持ち歩いても、そういうあれ、マイマックスはずっとね、カバンの中に入れて持ち歩いて、たまたま持ち歩いてるから。マックス一番いいね、結局マイマックス一番いい。今、携帯もさ、大容量だったけど、携帯はさ、50ギガなんだもんな、あれ、マックスね、50ギガあってもなんでね、一応。50ギガまで使えるようにしてけどさ、少ない。マイマックス普通に使ってるんですよ、普通に100ギガ超えてっからね、僕、だから。携帯の大容量なんかさ、メインに使ったら、すぐいっぱいになっちゃうからさ、携帯の大容量はやらないね。マイマックスの方がいい。100ギガ以上使ってからさ、あれ。携帯じゃ追いつかないよな、あれ。携帯の大容量は50だからね。どうも、ニューハンさんどうもね。どうかな、配信君。ごめんなさいね。もう今日は生揚げ。生揚げのソテーでは、焼酎、ハイボ、酎ハイです。ローカルの方見てね、ローカルの方で。ごめんなさい、ローカルの方でね。ローカルでもログアップするからさ。しょうがないね。もう0時もしちゃった。今日は木曜深夜ね。木曜深夜ね。あ、そうだ、今日昼ね。お昼のか、昼休みね。畑さん亡くなったって、年齢さん驚いたね。驚いて、まあ、年だもんな。80代後半だもんな。畑正憲さん、ムツゴロウさんね。大往生だよな。90近くまで、もう10代の子ずっと、10代の子ずっと読んでたからさ、あの人の本。畑正憲さん。中学、高校の頃ずっとあの人の本。だから感慨深いね。まあ人間はいつか死ぬからさ。ごめんね、カズマさん、ローカルの方でアップするんでね。畑さんか。畑さん、ありがとうね、今まで。ありがとう。そして、死んでおめでとう。言っとく。ほんと。ほんと僕、中学、高校なんかずっと読んでたから、畑さんのやつは、ずっと。10代の頃はね、僕は、ね、池波正太郎さんに、畑正憲さんとかね、瀬戸内さんとかね、その辺結構読みまくってたから、あの辺の。あの辺ね。あの人はすごいよね、あれ。あの人は。もともと福岡出身って言ってもね、父親の仕事の関係でさ、まあ本読んでる人わかると思うけどね、あれ。医者になりたかったからさ、あれ、当時日本はさ、満州を併合してたんだよね。満州で行ったんだね、父親と一緒にね。満州はさ、医師免許なくてもね、一応医療の経験ある人はさ、医者できたからさ、満州。だから、畑さんの父さんはさ、医者になりたかったけどさ、ちょっと家庭のそこで、市の免許を取れなかったんで、それで、満州で院に渡って、医師のやつをやったんだよね、満州。たけさん、ごめんね。あ、昨日だよね、もうね、そう、亡くなったもんね。ローカルでも録画してっから大丈夫よ、これ、あとアップするんで、ローカルの。2台のパソコンで出てからね、1台はライブ配信で、1台はローカルでやってますんでね。夕飯大丈夫やぞ、ローカルの方で。見てね、ローカルの。多少ね、角度は違うね。だいたいほぼ一緒だと思うんだよ、ローカルのやつ。ローカルのやつ、すぐ終わった後アップするからさ。さいね。また、じゃあ最後さ、ナビしちゃったパンで。どこかすごいな。セガどこ無理だよ、絶対。できっこないやな。
ないよ、だよ。もうないね。ネギとしょうが合うね。生姜だけ炒めてネギ絡めても美味しいね。美味しいもん、これ。うまい。最近生姜の炒めにハマっちゃってた、あれ、生姜。生姜は本当、生姜を炒めるとさ、やっぱ普通のさ、スーパーの野菜売り場も売ってるさ、生姜って価値がわかるね。まあ、生姜ってめんどくさいから今、チューブの生姜安く売ってくとさ、あれは、チューブの生姜はさ、冷ややっことかさ、薬味でちょこっと使う分にいいんだ、チューブの。炒めたとなるとやっぱりね、辛いね、あれね。普通のスーパーのさ、野菜よりもの生姜買った方がいいや。ソフトバンクよりも KDDI の方がいいのかもしれない。ワイマックスは KDDI だからな、ケースはね、あれ。ソフトバンクはしょぼいな、あれ。結局ソフトバンク、あいつ。孫正義は、結局あいつはさ、あれ、ただ、買収だけするだけでさ、ろくなことない、そんな、安いけどさ、しょうがないね、あれ。KDDI の KDD、僕がやってる回線はさ、KDDI の関係列の YMAX とソフトバンクエアなんだよね。ソフトバンクエアは固定してるんで、これね、ここで置いといて、YMAX の方は、あれ、端末持ち歩くタイプなんで、野球でも街中でもやってます。アウトドアはまあ持ち歩かない。アウトドアはやっぱ、携帯の大容量でやってます。携帯で。バッテリーのこと考えるとね、やっぱね、そう、端末を複数持つと、バッテリーの充電考えるとやっぱりね、携帯と一緒の方がいいと思うんだけど。それだけ、あれ、携帯の大容量でやってる。それはさ、バッテリーが大変だもんね。ソフトバンクの、また、あれは、両方充電してあるからね、あれは。どうせ、普段、アウトドアでさ、洗濯なんかさ、そう、年中、週1回で、よくて週1回だからさ、ね、そう、年中がないから、十分50時間で足りるんでね。年中さ、アウトドア行ったらさ、携帯の大容量で行ったんだけどね。連中時だけなんで。まあいいんだよ。よかったわ、もうワイマックスからから。ありがとう、回線悪くてもありがとうね。俺ね、ありがとうね。回線が悪いから歌はなしていいやね。回線の状態悪いから今日歌はなしてこのままおやすみなさい。歌聞きたい人はさ、後でさ、アップする動画の方を見てね。おやすみなさい。またね。今夜この、そう、回線が悪くてごめんなさいね。
ローカルで録画してる方のパソコンは回線はこれ。ワイマックスなんだよね。何回言って、ワイマックスいいな、ほんと、最後ワイマックス。なんでソフトバンクの回線ってしょぼいんだろうな、あれな。結局、ソフトバンクって投資会社だからさ、技術ねえんだ、あそこね。投資先の技術しかできない、使えねえからな、あそこな。目先の金に力合わせてさ、良さそうなもんにさ、投資、出資してさ、で、そんだけでもあれ。ソフトバンクはさ、まあ、これローカルでいいんで、チューハイで。ええのじゃ、ほんとね。ああ、大変だな。ごめんなさいね、ほんと。回線具合悪くて。最後にこれ。回線と交換、最後に回線と。回線と買ってきたね、回線と。回線と。回線と半額で400ちょっとの400円とか200円ぐらいだって、回線と今日は趣味に回線と今日の趣味は回線とんだ400円ぐらいが200円になってた、やっぱご飯もがまあ小さいからねこれね、元が400円だもんね、まあ容器も小さいんだけど200円ぐらいだったらいいね、十分だからね。海鮮丼。これとって。趣味は海鮮丼で。海鮮丼。まあ、ご飯もの。まあ、ご飯もうまい。ご飯もあるといいね、やっぱね。うまい。
まあ、まあ、食べ終わった。最後は右回転のでした。おいしいいただきました。うまかった。これで214円か。定価でも400円ね。うまかった。右回転とおしまい。では、また明日ね。では、ね。